靴下はなぜ片方だけいなくなるのか。それ、永遠の謎すぎるでしょ。洗濯機の中に飲まれたとか。違う。彼は自ら消えたんだ。靴下に意志あるけい。二つで一つだった存在が片方だけになる。それは自立の始まりとも言える。自立した靴下。もしくはこうも言える。片方が残されたのではなく、もう片方が旅に出たのだと。置いてかれたんじゃなくて、旅たちを見送ったのか。そう。靴下はついでいき、変で悟る。あなたは靴下がなぜ片方だけなくなると思いますか？靴下に意志があるのか。ないのか？その答えはわからない。